歴史と自然が息づく町、栃木市岩船町。万葉集東歌で詠まれた三鴨山を町の南西部に抱き、2014年に栃木県栃木市と合併した岩船山周辺に広がる町です。多くの歴史と自然が育むこの岩船の町を、ぜひ皆さんも実際に体験してみてください。